洞窟から投稿しています。どうも原始人です。今日は花の金曜日なので、村の広場で焚き火パーティーです。今日のコーデのポイントは、昨日なめしたばかりの新作の毛皮、アニマル柄で攻めてみました。というかアニマル柄しか売ってないんですけどね。焚き火の煙の匂いが髪につくのがちょっと萎えますが、楽しんできます。みんなも良い週末を。いいねの手形、忘れずにお願いします。コメントはのろしでお願いします。